社長こんにちは。私はスティランで私の顔を覚えていますか？社長とご家族はお元気ですか？私と家族はとても元気です。そしてストンさんとソンタナさんも元気です。今日は朝から学校の社長は私の家まで訪問しに来ました。私の家はកំពង់ឆ្នាំង県にあります。ភ្នំពេញ首都から約100 km ぐらいです。車でだいたい2時間ぐらいかかります。あまり遠くないです。私の家はいろいろな木があります。例えばマンゴーの木やココナッツの木などです。うちの周りは緑の木がたくさんあるから涼しいです。社長すみませんが今から私の家族を案内したいと思います。こちらは父です。名前はソンティです。年齢は52歳です。仕事は小学校の先生です。こちらは母です。名前はトナリです。年齢は41歳です。私の母は主婦です。仕事をしていません。こちらは祖母です。名前はチョンナップです。年齢は60歳です。日用品販売店をしています。私はできれば日本で10年間ぐらい社長と先輩方と一緒に働きたいです。仕事の時はわからないことがいっぱいあると思いますが、いろいろ教えてください。いろいろ勉強したいです。日本で仕事が終わったらカンプチへ帰って住宅賃貸業をしたいと思います。私たちは早く日本へ行きたいです。早く社長と先輩方と仕事を手伝いたいです。社長と先輩方にお会いできる日を楽しみにしています。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。社長、こんにちは。私はスティラです。私はストンです。私はソンタナです。早く日本へ行きたいです。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。